はいどうも、ふめいレオです。今回ですけど、明日新ガチャ情報が解禁されますということで、いつも通りやっていきましょうというところです。で、今現在ですね、シンデレラの、セレクトボックスが来ておりますけれども、まあ先日ね、動画出した通りですね、 42% の方がなんと引いているということで、えぐいっすね。はい、そんな需要あったんかと。しかも3月前にそんな引く人いるんかということで、まあ、コイン稼ぎ積むたくさん持ってて、シンデレラ育成したいという方は、まあ、引きなんだけどね。まあ、そこはちょっと驚きましたね。ただ、シンデレラね、セレボで最近来てなかったんで、いや、ここは育成チャンスだって思ってる方は引いちゃったんじゃないかなとは思うんですけど、まあ、そんな感じのセレボが、7日火曜日までということで、その前日6日月曜日ですね、情報が来ると思います。で、次はですね、まあ、ここ最近の流れで言うと、もう第2弾新積むでもう間違いないかなと思います。で、第2弾新積むだった場合はですね、17時に、スキル映像が解禁されます。で、その後多分、最速プレイ動画が、まあ、18時か19時に上がってくると思うんですけど、はい、そんな形の流れになってくると思います。で、多分ね、午前中多分11時とかそれぐらいかなに、まあ情報が来なければ、まあ、新積むがほぼ隠してて、でおそらく更新データもね来ると思います。追加データが来ると思うんで、っていうところになるんじゃないかなと思います。で、まずは再生リストの方をちょっと確認していきますけど、はい、ということで、ディズニーつむつむチャンネルじゃない、ディズニーゲームチャンネルや。はい、ということで更新来てますね、2日前に。はい、これ多分新つむの最速プレイ動画の、お話だと思うんですけど、ただこれさ、1本の公開の動画っていうのはないっすね。消しちゃったんかな、更新したけど消したみたいな感じなんかな。で、ですね、ディズニーつむつむチャンネルの方はもう以前にもうで追加されておりまして、ここに一本利用できない日、非表示になっている動画がありますよというところで、まあ、これが新つむの情報ですよねというところですね。あと、ピックとセレボンももうすでに来てて、まあ、ピックはね、まだ1本しかなくて、まあ、セレボンは3つありましたけど、1本公開されたんで2本ですね。という形となっておりますと。いうことで、まあ流れ的にはまあまあまあ、第2弾新積むでしょう。第2弾新積むでしょうということですね。で、第1弾新積むがですね、はい、デザイナーコレクションだったかな、というところで、まあもうこのシリーズでしょう。間違いなく。で、来るのはプリンセスだと思います。はい。で、今回来たのがアリエル、ティアナ、ラプンツェルですよね。で、自分がね、来そうだなと思うのは、まあ、まずね、フラワーチャーム来たじゃないですか。3月だったかな。で、そこで来たのがシンデレラ、オーロラ姫、白雪姫が来たんですけど、確か。白雪姫ですよね。なんで、この3体は多分外れてくると思うんですよ。そうなってくると、まあ、ベルとか、うん、が来るんじゃないかな。あと、個人的にはメリダか。メリダがまだメリダ以外の亜種っていうか、まあ別バージョンが来たことないんで、まあ、メリダも来ていいんじゃないかなと個人的には思ってます。まああとジャスミン、今年来てないんじゃないかな。来てましたっけ?まあ後でちょっと確認しますけど、まあジャスミンとか、あとポカホンタスもね、まだ別バージョン来たことないんで、まあだからね、面白いんじゃないかなと。しかもポカホンのスキル強かったんで、そこから強化されてどうなるのかっていうところもちょっと気になりますしね。しかも今回このデザイナーコレクションのこれプリンセスツムは、すべてマイツム生成がついてるんで、ちょっと気になりますよね、やっぱね。はい。っていう感じで、まあ個人的にはその辺が、ラインナップしてくるんじゃないかなと思います。まあ、皆さんのね、予想もぜひ、教えてほしいんですけど、あとちょっとだけ、過去を振り返って、じゃあ、まあ、とりあえず先月どうだったかと、デザイナーコレクションのマスカレードツムだったじゃないですか、新ツム。で、その時は、一応ちゃんと5体とも、5体ともじゃねえや。
マスカレードの時はあれ後半だけ第2弾できてみたいな感じか。ヴィランズで染まってはきたけどみたいな感じですね。でこのさ、デザイナーコレクションの今イベントもやってるじゃないですか、あのドレスのやつ。でドレスのやつ関連してるのって去年のヴィランズのドレスもそうだったんですよ。その時のやつがですね、ここですね。この時に来てます、ヴィランズのドレスイベントが。でその時もね、ヴィランズ攻めでしたね。はい、まあ、ここちょっとピノキオシリーズ的な感じで書かれちゃってますけど、ちゃんとまあピノキオからの人気のヴィランズということで、まあ一応ヴィランズ止めですよというところですね。であとマスカレードは、僕はマスカレード、マレフィセント、ハデス、なんだ、女王かと、まあマスカレード、オーロラ姫、ティアナかなっていう感じで来てますけど、ここも一応デザイナーコレクション縛りですね。ただ今回はヴィランズは来ないと思います。っていうのもまあ先月全部ヴィランズだったんで、そこで来るっていうのはちょっとありえないかなっていうところと、もうここはデザイナーコレクションだったんでっていうところで、まあ来ないでしょうっていうところで、もうプリンセスで、まあもうほぼ間違いないんじゃないかなと思います。まあ、ただね、まあそのまま、まあ、マスカレードじゃない、マスカレードじゃない、デザイナーコレクションじゃない新ツムが来るっていうのも、まあ、ゼロじゃないんですけど、まあ、そうなってくるとマイエレメントとか、まだ映画が公開されてまだね新ツムとして登場しないマイエレメントとかがまあ来るのかなとか、そういう感じになるのが一番濃厚なのかなと個人的には思います。あとはまあ一応ホーンテッドマンションかも実写のやつ確かやってたと思うんで、まあ、そこの絡みとかがまあワンチャンっていうところですかね。まあでもまあ間違いなくデザイナーコレクションから来ると思いますけど、まあ、プリンセスツムですね、まあデザイナーコレクションそこまで強いツムいなかったんですけど、今回ラプンツェル、はい、効率は悪いとはいえどですね、まあ結構強力な、ツムが来ましたんで、であとはまあデザイナーコレクションね、すべてね演出がいいので、まあ、ちょっと第2弾新ツムね、引き続き期待してね、情報待ちしたいなというそんな感じでございます。はい、ということで、まあ自分の予想を含めスケジュール感ですね、ちょっと紹介させていただきました。また情報解禁され次第、すぐに動画で展開しますので、皆さんぜひチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いいたします。それではバイ。